大丈夫大丈夫。大丈夫だよ。よし。今日早めに様子見て、それでも多分明日朝来るかもしれないけども、カリカリを食べれなかったんだよ、痛がって。ちょっとね、食欲増してきたわ。いいね、シロ。よかったね。ほら、スレスレしてるよ。スレスレしてるよ、ほら。ちょっと面倒見てもらってね、シロ。そこがいいの。どこ気に入った？どこ気に入った？